さんこんにちは、トニコチャンネルです。今日はこちら、じゃじゃん、星のカービィのクレーンゲーム VS 星のカービィのガチャガチャでございます。最近ちょっと星のカービィ好きやねんな。このクレーンゲームを1000円するのと、このガチャガチャを1000円分するのと、どっちが多く星のカービィゲットできるでしょうか。わかる？うん、わかる。どっちと思う？あれ1000円やったらクレーンゲーム何回できますか。10回。正解。こちらガチャガチャは1回だいたい300円。これはちょっとお高くて400円。これは300円。一応300円のが平均なので、1000円で3回という設定でしたいと思います。なのでクレーンゲームで3つ以上取れたらクレーンゲームの勝ちです。クレーンゲームはアリスがする？うん。じゃあ早速やってみよう。このカービィ狙いだね。うん、どうぞ。重たいな。重たって言ったね。200円で入ります。それでもいいよ。あ、いいじゃん、いいじゃん。どこかに入れてください。いいよ、これにする。夢は確実に。別にカービィじゃなくてもいいよ、あのおめめの子でもいいよ。おめめ取りやすいので。ああ、一回ちょっと店員さん呼んでみる。うん、ちょっとタイムで。ちょっと店員さん呼んでちょっと寄せてもらいました。あと500円やな。夢1個ゲットしてるから、アリスここから頑張らなあかんよ。はい、どうぞ、お願いします。掴めるかな。夢は確実に2つ目をゲットします。
ったでーす。これあ、これさっきのどれやった？あ、さっきのこっちやった。これ700円ね。じゃあお願いします。あと300円やろ。うん、やクレーンゲームが負けてしまう。負けてしまうよ。1個だけでも取ってください。見てねー。